はよう。昨日はクリスマスでしたね。何をしてたんですか？はい。チキン食べたんですか？昨日は。食べてないの？そう。猫だもんね。そっか、におちゃん。もうすぐお正月だね。お正月は栗きんとんを食べよう。今日もいい一日で。